はい、皆さんおはようございます。土曜日の朝いかがお過ごしでしょうか。岩スペシャルの時間がやってまいりました。はい、これからの1時間弱ですけれども、よろしくお願いいたします。 MC を務めます宮地ひかるです。松田さん音聞こえない、聞こえてますよね、うん、ごめん、オープニングでしたからね。はい、今日も、FM ギノワンの放送局から、スタジオからお送りします。今日はね、ギノワン地方曇り、さっき車で来たらあのポツポツ雨降ってて、海の方もちょっと曇ってますね。うん、涼しいけれども3月もうなんか暖かくなってきてますね。うん、まあ、沖縄はあの波打って寒くなったり暑くなったりしますが、もう1回か2回ぐらい寒くなるのかな。はい、この辺ね、沖縄の天気って波打ちますからね。でももう3月、ひな祭り過ぎたんですね。昨日ひな祭り、なのでもうこれから暖かくなっていきますよ。はい、よろしくお願いします。Your Special は聖書の中から取った言葉ですね。私の目にはあなたは高価でたっとい、神様が言いましたね。父なる神様が、私の目にはあなたは高価でたっとい、私はあなたを愛している。これすごい言葉ね。何年もう3000年も4000年も前にこんな言葉がね、本に書かれてるってすごくないですか。今でもなかなか言えないですよ。あなたは、私にとってあなたは高価でたっとい、私はあなたを愛してるなんてね、言葉。何千年も前に聖書に書かれてるんですけどね。だから私、あなた、人間は、人間、神様から見て本当に私たち一人一人が、どんな、状態にあってもね、あれですよ。いいことしてるから大事だとか、そういうことじゃないんですよね。本当に一人一人、大事に思って、神様に近づいてほしいって神様は思ってらっしゃるっていうことですね。はい。それを思ったらね、私たち本当に、元気をもらって、神様から元気をもらってね、生きることできますのでね、またこれを人に分け与えることもできますから。はい、その辺を今日、お送りしたいと思います。はい、ですね、FM ギノワンは、放送が、79.7 メガヘルツ。はい。それから、コザも結んでますね。コザは、76.1 メガヘルツ。はい。そして、メールはですね、797@fmginowan.com。メールは797@fmginowan.com で、メールを受け付けております。それから、ツイキャスも、受け付けておりますのでね、今まであんまり読んでなかったから、ちゃんと読みますよ。はい、今、来てますね。松田さん、先週から来てくださってますね。ありがとうございます。そして、ドラムスコヒーロワンさん。はい、よろしくお願いします。反抗期の子供に聖書読ませたら、よくなるのかな？なります。なります。どうも、本当ですよ。で、読んで聞かせてあげてください。まず、お読みになってね。どうですか？ドラムスコヒロさんは、聖書をお読みになったことあります？ぜひ読んでください。僕ね、44歳から読み始めました。なんでこんなすごい本を早く読まなかったのかなと思ってますよ。うん。ね、人生変わっちゃうんですよ。本で人生が変わっちゃうって、すごくない？で、ずっと読むようになっちゃうんですよ。ずっと。うん。聖書の言葉がもう心に入ってきて、これがだんだん自分を生かすように。うん。さっきのね、神様から愛されているとか、うん、大事に思われてるっていうことが、こう、なんか変えていくんですよ、人間をね。で、本当に神様いるからね。神様いるので、もうそれを、具体的に証明してる本が聖書ですから、もう特別な本ですね。はい、ぜひ松田さんからね、聖書を読ましたらよく変更期のことも良くなるかって、良くなりますって松田さんが断言してますよ。本当、うん、なんでね、ぜひ聖書
読んでみてください。さあ、今日はね、テーマ、励ます力。人を励ます。励ますっていうのがね、どんだけ人間をね、変えるかっていうことを、人間同士の話もありますけど、さっきも言ったように、神様が、私の目にはあなたは高価でたっとい、私はあなたを愛しているっていうのは、これ、励ましじゃないですか。うん。だからね、その励ますっていうことがどれだけね、人間、その自分が思ってること以上のことを起こすかっていうのをちょっとね、話したいと思います。聖書の話から。そして、ちょっと本があってね、励ましの言葉が人を驚くほど変えるっていう本があるんですよ。これいい本ですから、ぜひ、買ってください。扶桑社っていうところから出て、ジョン・シー・マクスウェルっていう人が書いてる、ちょっと薄い本ですけどね、値段が900、本、税込みで1000円だと思いますね。安くも買えるんじゃないですか。励ましの言葉が人を驚くほど変える。ネットとかで買えばね。励ましの言葉が人を驚くほど変える。これからちょっと逸話を取りながらね。はい。お送りしたいと思います。ツイキャスも来てますがね。あとで、じゃあ、まず1曲を、流してから、話し続けます。1曲目。ニューズボーイズ。You Love Never Falls をお送りしますが、これ何曲目？ 3 曲目だね。はい、お送りします。これで入ってんのかな、わかんないね。これで入ってんの、松田さんとかね。前回の話に戻るのですが、聖書のおかげで薬物をやめられたってことですか。そうそう、聖書というか神様を信じてね。うん。まあ、で、本当ですよ。これって放送で読んだ方がいいのかな。話が入れてくれるといいんだけど。これってツイキャスの人に今入ってるんですかね、これ入れとけば。
はい、岩スペシャルをお送りしております。すいません、ツイキャスで話してたら MC も入ってましたね。あの放送時間をいつもしてごめんなさいね。はい、あの松台さんと、ドラ息子ヒロさん、ヒロワンさん、来てますけど、そうなんですよ。あの前回ね、あの僕薬物依存症20年、薬物20年ぐらいやってて、で全然悪いと思ってないっていうかね、薬物いいもんだと思ってたわけですよ。自分を解放してくれるっていうかね。そしたらまあ最後はもう薬中、もう幻聴幻覚でホームレスみたいになって、でも家族もみんなダメにしちゃって、仕事もダメにしちゃって、借金だらけでって、これで教会の施設に助けてもらって、で神様に出会って聖書を読んでみたいな、まあ順番はその辺まあこう一緒ですけど、キリスト教嫌いだったからね。だからその自分は逆だったんですよね。あの全く違う、あの的外れの生き方をしてたって。あの聖書で言う罪、聖書って罪っていう言葉はね、愛と罪とかってよく出てきますけども、人間はみんな罪を犯している、罪人だって。だから神様にを信じて、神様によって罪を許してもらわなければ、あのもらわないとあの天国行けないっていう現実ありますからね。だからその許してもらうその罪の元の、言葉は的外れだそうですよ。的を外してるのが罪だって、うん、悪いことしようと思って悪いことしたとかね、なんかあのそういうことよりももっと深い意味で、あの的を外してるって。で的は神様なんですよ。だから神様をはいる、で自分を大事に思ってるっていうふうなことを目には見えないけど、それを信じて生きてるのとそうじゃないのと、神様なしで、神様なんかいないよって、自分で自分の道切り開いて、自分は自分で正しいこと分かるよって言っても、いつの間にかね、あの正しくないことやってたりしません？僕そうでしたよ、うん、だからそれを僕は気づかなかったですね、いい年になるまでね。だけど神様信じるようになったら的がぴったりあったっていうことですかね、うん、まあそういうことがあったんで、はい、はい、とりあえずそんな感じで、さあね、励ましの、言葉が人を驚くほど変えるっていう本があって、不走者っていう本から、あの本屋さんから出てる、書店から出てますが、出版社ですね。励ましの言葉が人を驚くほど変える、ジョン・C・マクスウェルっていうアメリカ の, あのコーチングっていうんですか、なんか人をこう鍛えたり、ほらなんか部活みたいなのでコーチいるじゃないですか、コーチとか監督、あの監督のこともコーチっていうんですよね、確かアメリカは。だからそういう、こう人をこう鍛えたり励ましたりトレーニングさせて、あのなんか技術を上手にしたりチームを盛り立てたり、そういうことをする人のことを、コーチっていうんですけど、そのコーチングということを教える人、これがジョン・C・マックスウェルっていうこの著者なんですけど、その人が励ましの言葉がね、人を変えるんだって、びっくりするように変えるっていうことを出してる本があって、この中からね、ちょっと励ますっていうことがね、どんだけ人を変えるかっていうことをね、ちょっと今日はね話したいんですけど、いろんなね逸話が書いてあるんですけど、うん、まああの一番最初、第一章にね、一番最初にこんな言葉がありますね。人は皆励まされて勇気を出す、誰かの励ましがあれば人は自分が思っているよりもはるかに大きな成功を収めることができる。誰かの励ましがあれば人は自分が思っているよりもはるかに大きな成功を収めることができ、できる。どうですか、身近な人励ましてますかね、あのご家族いる方、旦那さんとか奥さんとか子供たち、おじいちゃんおばあちゃんね、え励ますってついつい難しいよね。なんかね、相手の落ち度、なんでこれやったのとか言いがちだよね。ね、そうじゃない？もう短い人、なんでやらねえんだよみたいな風に、早く起きてとかね、もう頑張れとかさ。
でも励ますっていうのがどんだけ大事かって、励ますっていうのはどういうことですかね。あの、君ならできるよ、やってみようよみたいなことですか。あんまり励ましてないから うまくあれなのかね、言えないのかな。あのね、励ますって、あのやっぱり学校に行くじゃないですか、みんな学校行って、部活とかもやったり勉強するよね。勉強やって部活やって、そしてあの学校どんどん上がっていって、小中高行って、まあ、専門学校行ったり大学行ったり行く人もいるかもしれないけど、そして社会に出てきますね、会社。基本やっぱ能力主義じゃないですか。こうね、勉強できる人の方が、あの、なんていうのかな、有利になっていくっていうことなんじゃないね。だから勉強した方がいいよ、勉強できた方がいいよ。で、勉強できたらいい学校行って、いい会社に入ってみたいな流れがあるじゃないですか。うん、だからこう頑張れ頑張れみたいな、こうね、うん、しがちなんだけど、あのや ちゃんとやろうよみたいな。だけどその前に人を励まされたり、その能力を上げるのを一番にしてこうなんか言われるんじゃなくて、あの認められるってことですかね。あの頑張ったから認めるとか、頑張ってるねだからあんたいいねとかっていうんじゃなくて、頑張ってなくてもあなた大事なんだよって言われるっていう、この安心感みたいなことですか。これが人をこう奮い立たせるっていうのかな。あのそういうことを言ってるんだと思うんですが、さっきもね、だから今気づいたんですけど、あの You are special のそのこれイザヤ書の言葉ですけど、私の目にはあなたは高価で尊い、私はあなたを愛しているっていう神様が、あの私たち人間を見て言う言葉っていうのは、これだからちゃんとしてるとか信仰がすごいあるからとかそういうことで言ってんじゃなくて、ダメダメであろうが何であろうが、あなたがあの存在していることそのものを神様はあの大事に思ってあなたを愛してるっていうことなんですよ。だこれを気づいた時に、自分もそのさっきも薬物依存症になってから最後ホームレスみたいになっちゃうんですけど、その後で神様にこの愛されている、愛されているですよ、愛されているっていうことを知った時に、そしてイエス・キリストが十字架にかかって私のために、私の身代わりになって、私の罪のために全部背負って身代わりになって死んでくださったっていうことを、あの頭じゃなくてなんか心で気づいた時に、もうなんかドワーって、もうあのなんていうの、膝から折れるっていうんですか、膝からこうガクッと来てから、はーみたいな、あの神様そこまで愛してくださってるんですかみたいな、それを思った時に心にすごい平和が生まれたんですよ。で僕はあのちょっとなんですかね、あの頑張れ的なうちで生まれたので、あのこう弱音を見せられない、でだから恥ずかしい話、44歳になるまで心の中が平和とか安心感とかって言葉では分かってても実感したことがなかったわけですよ。だからそれを薬とかやって、薬とかでさ、ホゲーっとなったりするものがありますよね。まああるんですよ、ホゲーっと、なんかホゲーっとなるんだけど、これホゲーっとなるのは安心してるんじゃないから、あのホゲー、麻痺してホゲーっとしてるわけですよ。麻酔みたいなもんですね。あの疑似安心感みたいなの。だから自分はそれを安心感だと思ってたんだけど、間抜けな話だけど、そうじゃなくて神様が、だから今更ね、家族、子供の頃かそういう風に育てられ、まあ育てられたっていうか、まあ親今憎んでるわけじゃないけど、そういううちに育って、今更親から元に戻してやってくれってやってもできないじゃないですか、もうね。だからそれを神様が自分を愛してくださってるって、そこまでして愛してくださってるっていうことによって人間が変わられたんですよね。そうそう、あのそうだから、ホゲットなとき記憶がなくなるのってね、あの言われてますけど、記憶がなくなったんじゃなくて記憶あるんですよ。だから、あ、
気持ちいいみたいな感じ、うん、だけどそれって安心感じゃないからね、うん、だからね、そう、自分はそういうのあったんですよ。まあそういうことから始まるっていうことかな、励ますって。だからあの頑張ってるから褒めるとかじゃなくて、あの、あ、頑張ってなくても存在を認めてあげるとか、そういうことから始まるっていうようなことだと思うんですけど、ちょっとなんかね前置き長くなっちゃったけど、ちょっと読んでみたいですね、逸話を一つ、こんな逸話がありますね、この本からね。励ましの言葉が人を驚くほど変える、これ5年前ぐらいに出た本ですけどね、ここに書いてあります。自分を信じることの力。数年前、サンフランシスコのベイエリアにある学校で興味深い実験が行われた。校長先生が3人の教師を呼んでこう言い渡した。あなた方は最も優秀で最も実績がありますので、校内で選抜した90人の成績優秀者を担当してもらうことに決定しました。来年度までハイレベルの学習をさせて、1年間の学力の伸び具合を測定しますので、よろしくお願いします。優秀な教師を3人選んで、さらに校内で優秀な生徒90人を選抜して、1年間勉強させて学力がどれぐらい伸びるかって。校長先生が言ったっていう。で、3人の教師と90人の生徒及びその親たちは学校の方針に賛同した。それからの1年間生徒たちは学業に励んだ。学年末に学力測定をしたところ、他の生徒たちより成績が 20% から 30% 伸びたことが分かった。すごいね、年末になって、年末度、うん、校長先生は3人の教師を呼んでいた。正直に言います、あなた方が担当した90人の生徒たちは実は成績優秀者ではなく普通の生徒でした。これ日本でやったら問題じゃない？成績優秀者じゃなくて普通の生徒でした。無作為に90人を選んであなた方に担当してもらったのです。それを聞いた教師たちは、普通の生徒たちがこれほど学力を伸ばすことができたのは自分たちの教え方が良かったからだと考えた。だってこれ優秀な先生3人選んだって言ってますからね、でもね、オチがあるの。正直に言っておかなければならないことがもう一つあります。校長は言った。あなた方は最も優秀な教師というわけではありません。名簿の中から無作為に3人を選んだだけです。これすごいね。ね、これ90人の生徒も適当に選んじゃったって、無作為に選んだって。で、優秀な3人の先生っていうのも名簿の中から適当に選んだんだって。それで、あなたたちすごいですよって言って1年間勉強してみましょうってやったら、成績が 20% から 30% 平均で伸びたって。うん、こう最後書いてますね。ではなぜこの生徒たちと教師たちは1年間で大きな成果を上げたのか。彼らは自分を信じるように励まされたからだ。ねえ、ねえ、これなんかすごいね。まあこういう実験やっていいのかとかっていうのがね、まあ出てくるかもしれないけど、これそう、問題になっちゃうね、日本だとね。だけど、すごいよね。だから、励ますっていうこと、あんたたちだったらできますよっていうことが、こういうことになっちゃうんですよ。うん。だから、そういう実験。あとね、こんなんがあります。励ましの実験。これも数年前って書いてますけど、人間がどこまで苦痛に耐えられるかを測定する実験が行われた。どこまで苦痛に耐えられるか。氷のように冷たい水の入ったバケツにどれだけ長く素足を入れていられるかという実験だ。水の中に、バケツに入った水、冷たい氷とか入れた水の中に足入れて、どこまで足入れられるかって。その結果、励ましてくれる人がそばにいると、誰もそばにいない時と比べて2倍長く苦痛に耐えられることが分かった。おう。だから、隣に励ましてくれて、頑張れ、もうちょっと頑張れって、大丈夫だよ、もうちょっと入れられるよって言って、励ましてくれる人がいるのといないのって、2倍記録が伸びるんだって。ねえ、
これもう励まし毒だよね。励まし毒で、もうこれとにかくさ、あのすごいんですよ。こう励ますってことってすごいね。こういうことが全部いっぱい書いてあるの、これ、この本読んでください。でね、そうで、聖書の話に戻したいんだけど、ちょっとその前に一曲聞いてからね。これもニューズボーイズですね、なんだっけ、ニューズボーイズで、Here We Stand。
岩スペシャルをお送りしております。さあツイキャス、ドラムスコヒロワンさん、聖書は難しいのってありますけど、ね、聖書難しいのって、いや難しくないんですよ。ちゃんとルビ振ってあるし、分かりやすく書いてあるから、なんか頭で考えて何書いてんのこれみたいなのはないんですよ。分かりやすく物語が書いてあったり、分かりやすく例えば神は愛ですとかね、互いに愛し合いなさいとか、いつも喜んでいなさいとかね、分かりやすいんだけど、その例えば例えとか逸話、例えばイエス様が、こういうことをして、こういうことを言ったとかっていうのは、それ自体は分かるんだけど、ちょっとなんていうのかな、解釈、こういうふうなことを言ってるっていうのが、コツが分からないと、何を言ってるのか分かんないっていうのはありますね。だから、何度も読んだり、あるいは、やっぱり、分かってる人から聞くってことですかね。だから、教会行って、教会でメッセージありますから、牧師のメッセージとかありますよね。そういうので、そこで聖書の一文を選んで、読んだりするので、もしあれだったら、あれですよ、あと、今日、ドラムスコヒロさん、ヒロワンさんと松田さん、あれ、どちらもあまりお読みになってないのかな。心に入ってくるんですよ。本当。だから心で読むんですね、これは。頭で読むんじゃなくて、頭で読むと、なんか、ダメなんですよ、これ。僕も聖書をちゃんと読む前に、チラチラっと読んでみたんだけど、最初からなんか疑って、こんな本みたいな感じで読んでるから、頭で理解しようとすると、入ってこないかな。ね。だけど、何度も読むうちに、これ何度も何度も読むんですよ。だから、一回読んで終わりとかじゃないので、聖書をただでも差し上げられたいですね。これ、配ってたりするのでね、新約聖書ね。で、旧約って言って、イエス様が生まれる前の旧約聖書っていうのもあって、これは、買わないといけないかな。書店にありますよね、いっぱい。で、新約聖書はただで配ったりしてますね、ギデオン。まなみちゃん。国吉まなみさん。私は入ってきましたって。まなみさんね、友達です。車椅子に乗ってる女の子だけどね、障害者、今、施設で職員さんやってるけど、彼女はまだ洗礼を受けて1年ならないぐらいだよね。どこかで入ってくるんですよ。だからタイミングってありますね。はい、ごめんね。それで、その励ますって言葉ね。そう。で、ちょっと聖書にね、励ますっていうことを最初からね、イエス様ね、イエス・キリストは、2000年ちょっと前にね、2016年前にこの世に生まれて、30歳ぐらいから、それまで大工さんやってたんだけど、30歳ぐらいから、要するに私はキリストですっていうことを言っていくわけですね。で、教えたり、聖書、奇跡を起こしたりするわけだけど、弟子を、作っていきますね。で、有名なの十二弟子っていう。で、最初にペテロっていう一番弟子を、弟子にするときに、私についてきなさい。あなたを人間を取る漁師にしてあげようって言ってるんですね。例えばですよ。この人、ガラリア湖っていう湖で、普通漁師さんしてたわけですね。ただの漁師さんですよ。ただのったら失礼だけども、要は、なんかすごい聖書のことを勉強してるとか、ひときわ優秀とかね、そういうことじゃなくて、普通の人だったわけですよ。で、おそらく文字が読めたかどうかもわからない人ですよ。で、その人に、あなたを、魚を取る漁師じゃなくて、人間を取る漁師、要はこう、まあ、その後、イエス様がいなくなった後、教会をこの人は作っていくわけですけど、つまり人間を、神様のところに連れてくる、そういう人にしてあげようっていうふうに言うわけですよ。普通の漁師さんですよ。だからこれは、私についてきたあなたはこういう人になりますよって、すごい人になりますよっていうことを言ってるわけですよね。だから、励ましてるわけですよ。ねえ。だから、励ましから入ってますよね。
でもうこのあとね3年間弟子たち一緒にイエス様といるんだけど、最終的にイエス様が十字架にかかって死ぬっていう意味がわからないわけですね。だからイエス様はこの世を救いに来たんだけど、あれですよね、なんか王様みたいな、この世を征服してこの世に君臨する王様みたいな人なのかなみたいなんで、私を一番大事にしてくださいみたいなことを言ったりね、なんかこう弟子同士でこう嫉妬したり、まあ能力を争ったりするわけですよね、誰が一番偉いかとか。だけどそうじゃなくて、まあ人を救う、人の魂を救うっていうことを言うわけですけど、とにかく励ますわけですよね、励まし、うん、だから励ます、ずっと励ましてるんですよ。怒ったりして、あんた間違ってるよって叱ったりもするんだけど、いつも励ましてペテロに、あなたはあなたのことを、ペテロっていうのは本名じゃなくて本名シモンですね。でシモンに、あなたのことを今度からペテロと呼びます。ペテロって岩っていう意味ですけど、あなたの上に、岩の上に教会を建てますって。だからあなたが教会を建てるんですよって、あなたによって教会が建てられていくんですよっていうようなことを、まだその弟子になったばっかりの時にそういうことを言ったりするわけですね。だから励ますんですよ。はい。だからその励ますってことがね、どれだけあなたのことを愛してるよって、あなたが頑張ってるからあなたのことを大事に思うとかじゃなくて、あなたが例えばどん底で、僕みたいにホームレスの状態になって、もう薬中でぐっちゃぐちゃになってるけど、私はあなたのことを愛してるよって言われた時に、私は自分はそこから立ち直り始めたわけですね。心の中が変わっちゃったわけですよ。だからそこから入って出れるんですよね。だから励ますっていうことがどれだけすごいかっていうのは、もうその聖書の中に、その弟子たち、本当に普通の普通の人だった弟子をイエス様が励まして、自分の本当にやってほしいことを、イエス様いなくなっちゃいますからね、十字架にかかって死んで蘇って天に昇りますので、でこの世にはいない、生きて働いてらっしゃいますけど、この世にはいないけれども、そのイエス様の教えをやっていくのは、その弟子たち、そしてそれから教会に来る人たち、イエス様を信じる人たちが、イエス様の教えを実践するようにっていうことが神様の願いですけども、励ましがあるんですよね、励まし。だから励まされるっていうことがね、あ、はい、ちょっとね、ドラムスコヒロさん、ヒロさんね、ヒロワンさん、それは宗教関係なく読んで大丈夫なのかな、本当に全くわからないので。そうです、そんなね、だから宗教だからって、もう信じなさい信じなさいっていう、ことじゃなくて、読んでみて自己選択ですよ。あ、これすごいなって思えて信じてみようかなと思えたら、信じたらいいので、宗教って考えるんじゃなくて、とにかくなんかこうすごい素晴らしい教えですよ。福音って言いますけどね、幸福の福に音って書いて福音、グッドニュースですよ。イエス・キリストっていう人が教えたこと、そして実際にしたこと、十字架にかかったこと、そして蘇られたことっていうことが信じられたら、本当にすごいことになる、すごいなっていう、本当に人生変わるし、励ましを受けるっていうことが含まれてますよね。愛しているとかね、で自分の身代わりになって死んでくださった、これは僕らの罪を許すっていうことですね、身代わりになって。だから許すっていうこと、愛するっていうこと、聖書の中に出てきますけど、よくね、人を許しなさい、あなたの敵を許しなさいとかね、敵を愛しなさいとか、だからそれをのこの2つ、許すってことと愛するってことをなんか合わせたのが、こう励ますっていう感じにかなって思いますね。第一テサロニケ5章っていうところにこういう言葉がありますね。ですからあなた方は今している通り、互いに励まし合い、互いに徳を高め合いなさい。ですからあなた方は今している通り、互いに励まし合い、互いに徳を高め合いなさい。これはまあ教会っ
ていうことが前提だと思うんですけど、それだけじゃなくてこう人が集まった時にこう励まし合いって徳を高め合うっていうのはこう 人として成長を促し合うっていうのかな、うん、そういうことですかね。で14節にはこんなありますね。兄弟たち、あなた方に勧告します。あなた方に言います。気ままなものを戒め、昇進なものを励まし、弱いものを助け、すべての人に対して寛容でありなさい。すべての人に対して寛容でありなさい。みんなに優しくしなさいっていうことですか。気ままなものを戒め、昇進なものを励まし、弱いものを助け、すべての人に対して寛容でありなさい。なんかね、すごいね、こう、だから励ますっていうのは、だから許すってことと関係があるんですかね。そういう感じがします。ちょっとその辺ももうちょっと後で、話したいと思いますが、もうあんまり時間ないね。もう一曲やめとこうね。あ、ドラ息子さん、息子ヒロさん、ヒロワンさん、ヒロワンさん、辞書みたいな本ですね。辞書みたい、どうなのかな。いろんな、とにかくまず神様、こんな神様がいたっていうことが書いてあるってことですかね。そして神様が人に対してどういうふうに思ってらっしゃって、どういうふうにしてほしいかっていうことが書いてある、イエス様の物語が書いてあるですね、うん、ぜひぜひ読んでみてください。これインターネットでも読めるしね、聖書で、うん、ぜひお読みになったらいいと思いますよ。で、なんか、うん、そう、息子さんにも、息子さんのことで悩んでるのかな、ね、反抗期なのかね、うん、はい、きっといい影響を与えてみますよ。ちょっと時間差があると思うんでね、うん、でね、そう、許し、ちょっとまたさっきの励ましの本から読んでみましょうか。こういうのがありますね。人は皆褒め言葉に感動する。1920年代、もう100年ぐらい前ですね。1920年代、心理学者のジョージ・クレインはシカゴのノースウェスタン大学で社会心理学の講義を担当することになった。教鞭を取るのは初めてだったが、人間の本質について熟知しており、心理学という学問を実用的なものにしたいと考えていた。彼が受け持ったクラスの中には夜間の講座があり、夜間の大学の、ね、講座があり、授業があって、普通の大学生よりも年上の学生が在籍していた。昼間はオフィスやデパートや工場で働く若い男女が仕事帰りに大学に通って教養を身につけようとしていたのだ。ある晩、授業の後でロイスという若い女性が相談に来て、この町に来て孤独を感じていてとても悲しいのですと打ち明けた。数ヶ月前、公務員として働くために彼女はウィスコンシンの小さな町からシカゴに引っ越してきたのだ。一人ぼっちだったね。友達がいない。孤独を感じる。知っている人といえば職場の女性たちだけです。彼女は寂しそうに言った。毎晩自分の部屋で故郷の人たちに手紙を書いています。私が生きていられるのはウィスコンシンの友人たちから返事が返ってくるかもしれないという希望があるからです。それを聞いたクレインは集団で人を褒めるというアイデアを思いつき、おすごいね、集団で人を褒めるというアイデアを思いつき、翌週それをクラスで発表した。そして学生たちに最初の課題を与えた。これから皆さんに家庭や職場、電車、バスなどの中で心理学の実習をしてもらいます。最初の1ヶ月の課題は人を褒めることです。毎日心を込めて3人の相手を褒めましょう。もちろんもっと多くの人を褒めても構いませんが、単位取得の最低条件として1ヶ月間毎日少なくとも3人の相手を褒めてください。1日3人。そして1ヶ月後、その実習に基づいてレポートを提出してもらいます。周囲の人たちの何が変わったか、そして皆さんの人生観で何が変化したかを具体的に書いてください。学生たちの中にはこの課題に抵抗を感じる者もいた。一部の学生は課題の趣旨が分かりませんと疑問を投げかけた。別の学生は人を褒めても拒絶されるだけですと不安を漏らした。ある男性が質問した。自分の嫌いな人に出会った時、そういう人を褒めるのは不誠実ではないでしょうか。そうだよね、嫌いな人をなんか褒めるってなんかね、嘘ついてるみたいな感じですか。
そしたらこの先生言ったんですね、クレイン先生、いいえ、人の嫌い、自分の嫌いな人を褒めるのは不誠実なことではありません、褒め言葉は相手の長所や美徳に対する正直な発言です。あ、嫌いな人でもいいところはあるわけですからね、うん、皆さんはこの実習を通じて長所や美徳のない人は一人もいないことに気づくでしょう。善行を施すのをためらっている、善行、良いことね、良いことを施すのをためらっている孤独な人でも、あなたが褒めることによってやる気を出すかもしれません。人生を諦めかけている人でも、あなたが心のこもった褒め言葉をかけることによって立ち直るかもしれないのです。自分がそうでしたね、これね。まあ、さっき神様の話ばかり言ったけど、あれですよ、教会助けてもらって、牧師をはじめ周りの人にすごい助けられて励まされたからですね、自分も立ち直ったのですね、はい。学生たちは心を込めて人を褒めることによって自分が周囲の人たちに好ましい影響を与えることを発見した。人を褒めると自分、周囲の人たちに好ましい影響を与える、周り、あ、相手がすごく良くなるということですね、これ。さらにその経験によって学生たち自身が、言った自身が好ましい影響を受けた。あ、両方が良くなるってことですね。ロイスは人間的に成長して周囲の人たちを和ませることができるようになった。ロイス、さっきの孤独な女性ですか、工場で働いてて孤独だって、うん、で、別の学生は気難しい上司とのいさかいが原因で秘書を辞めたいと思っていたが、うん、これ女性ですね、実習の一環として上司を褒める、上司を褒めることにした。最初は嫌々そうにそうしていたが、上司は徐々に態度を変えて彼女に笑顔を見せるようになった。それと同時に彼女のそばでも、上司に対する怒りは、あ、彼女の側でも上司に対する怒りは消えていった。その後2人は愛し合うようになって結婚した。あら、結婚したって書いてある。あなたはこの実習に違和感を覚えるかもしれないが、その原理は現在も当時と同じように有効だ。クレインが教えようとしたのは、私がエレベーターの原理と呼んでいるものと同じである。エレベーターの原理、私たちは人間関係の中で相手の気持ちを高揚させたり落ち込ませたりするからだ。あ、相手に言うことでね、落ち込ませたり、あんたダメだねとか言ったら落ち込むよね。大丈夫だよって言うと上がるってことですね。これがエレベーターの原理。クレインは学生たちに率先して人を褒めることを教えた。彼はこう言っている。世界中の人が称賛を求めている。率先して周囲の人を褒めよう。そうすれば何かいいことが始まる。あー、そうなんですね。いいことが始まる。いいことが始まるんですってね。だから聖書とかね、神様もそうですよ。目に見えないんですから。でもいる、いらっしゃる。神様は存在する。で、私のこと愛してるっていうことが信じられていったら、これはもう別のものでしょ、別の次元でしょ。神様いない、そんなものを信じたってしょうがないっていうふうに思って、目に見えるものだけ信じて生きていくのと、そうじゃなくて目には見えないけど神様がいて、その神様は本当に自分をが死ぬ、身代わりになって死ぬほど自分を愛してくださってるっていうことを信じて生きているのといないのとでは全然違いますよね。違うんです、違うようになるんじゃないですか僕はなってますけど。だからそのことをね、だからそのことが励ましになるってことだね、今日のテーマで言うと。神様が励ましてくださってると、さっきのエレベーターの原理じゃないけど、目には見えないけど聖書を通してとか、神様にお祈りしてると神様の声が聞こえたりっていう中で神様に励まされて、そうすると上がっちゃうってことですよ。気分も上がって元気になって、そうするといい結果が起きるようになって、奇跡が起きるようになる、そうっていうことじゃないですかね。すごいね。だからイエス様がこれ聖書で、新約聖書で弟子たちに言ってるのは励ましですよ。もう繰り返し繰り返し励ましてるっていうことに気づきますね。イエス様が十字架にかかって死んで、そして3日後に墓から蘇るんですけど、そしてその後弟子たちの間に40日間蘇った体でもって弟子たちに現れるんだけど、弟子たちは裏切ってますからね。十字架にかかった時みんな逃げちゃったわけですね。ペテロをはじめみんな
あの自分も一緒に死んじゃうってできなかったっていうか、あのこの人は私の大事な人だって言えなかったんですよね。だからイエス様が現れた時にみんなビビっちゃったわけですよね。あらーってもう出たーって感じじゃない。でもう裏切ったことに対するこう絶望感で、イエス様が現れた時に怒られるっていう感じじゃない。裏切ってしまったことを責められるとか、そういうふうに思うじゃないですか。もう全員ですよ。そしたらイエス様は何回も何回も現れるんだけど、現れるたびにあなた方 に平安があるように、平安があなた方にあるようにって言ってるんですよ。繰り返し繰り返し、あのこれヨハネの福音書には3回出てきますけど、1回出て話をしてまたいなくなって、また出てくるとき一番最初に平安があなた方にあるようにって、これはだから許してるっていうことですね。裏切ったことについて一言も言わないんですよ。いいんだよって、 OK だよって、これで3回言って、その相手の絶望感、弟子たちの絶望感を取って許して、そこから励まして、 私は今度もう 天に昇っていなくなるけど、あなた方にしてほしいことがあるんだって、教会を作りなさいって、で私のことをみんなに伝えなさいって、でそれができるよって言っていくわけですね。だこの励ましを与えてる、励ましを与えてるんですよね、うん、平安があるようにっていうのは安心していいよってことでしょ。あなた方が安心していられるように、人を裏切って、あのダメだもう俺はダメだって、俺たちダメだって思ってるところに、大丈夫だよって、そしてあなたたちはできますよって、あなたたちならできるよって言って励ますわけですよね。そういうことが、うん、ちょっと今日ね、そういうことが書いてあるなっていうことを、あの励ますっていう角度からちょっとそういうふうに感じました。うん、だからね、神様を信じてこう励まされて人を励ますっていうことのすごさね、そのことをちょっとね思いましたね。まあ今日メールいただいた松台さんと、ドラ息子ヒロさんは、ね、まだ聖書をお読みになってないということだと思うんで、うん、ぜひお読みになってくださいね。あ、聖書ね、分厚い本、あのそう、旧約入れたら分厚いんですよ。だけど新約だけだったら薄いですよ、うん、で、まあ、本当に試しに読んでください。あの素晴らしいと思いますね。はい、さあもうエンディングです。明日日曜日ですよ。教会行ってみてください。ドラ息子ヒロワンさんもぜひ教会行ってみてください。そしたらね、あの聖書の解説をしながら教えてくれますんでね、ぜひ。はい、また来週。